はい、こんにちは。2022年8月4日になりますね。今4時ぐらい、16時。昨日からね、新潟市のあたりは、まあ、新潟 県内かは結構ね、すごい雨が降ったりして、土砂災害警報みたいなの出てたんですよ、昨日から。さっきね、解除されたみたいなんだけど、まあところどころあちこちでね、冠水したり、こう下っ、なんていうの、アンダーパスくぐるところが冠水しちゃったり、まあいろいろ通行止めになったり、いろんな感じになってました。でもね、とりあえず今落ち着いて晴れてますね。まあ水害とか、今中央区にいるんだけど、新潟市特にね、なんともない感じにはなってますね。なんか元に戻った感じですね。今ね、川映しますよ、信濃川。はい、こちらはね、昭和大橋になりますね。昭和大橋の上から見る信濃川は特に異常なしといったところですね。増水してると言われれば増水してるかなっていう雰囲気もあるけど、いやでもいつも通りといえばいつも通りの感じはするね。こんな感じ。まあ水はね、濁ってる。やっぱりまあ上流の方がね、かなり降ってるんだろうね。かなり濁った汚い水が流れてきてるような感じになりますね。まあ思ったより普通だなっていう感じですね。まあ市内のね、結構まあ大変にこう、なんつうの、冠水したところとかも取れればよかったんだけど、もうほとんどね、落ち着いてきたかなといったところですね。昼間は結構ひどかったんですけど、昼間僕仕事してたんでね、ちょっと取れませんでした。今日はね、この昭和大橋を渡ってね、またあのリュートピアの方にね、行ってね、まあちょっとご飯食べるがてらですね、今ね、あのサルスベリの花がね、結構どこも満開で綺麗なんですよ。まあ市役所のっていうか、その白山公園のあたりもね、そのリュートピアの右側のね、こうぐるーっとこう円になってるところ、そこもね、ぐるっと周り全部サルスベリの木なんでね、まあ多分花がついてると思うんですけど、まあ物によってはね、花がついてなかったりするんで何とも言えないですけど、ピンクの綺麗な花が咲くんですよね、サルスベリ。それをね、ちょっと取って、それからね、ご飯を食べて、あのいつものね、柳葉亭、まあいつもと同じなんですけど、柳葉亭で何か食べてね、また戻ってこようと思います。今休憩時間ですね、仕事の途中です。まあ増水してるといえば増水してるの、わーすごい濁ってるね。わーすごい、まあコーヒー牛乳みたいな感じですね。抹茶茶でもなんかすごい穏やかな感じに見えますね、不思議とね。うん、なんかまあそうだね、だいぶ落ち着いた感じがしますね。はい、いつもだとね、この川ってもうすごく大きくて、かなり下流の方でもう河口に近いとこなんでね、まあ川が流れてんのか流れてないのか分かんないぐらいのね、いつもは雰囲気なんですけど、今日ははっきりとね、下流の方に向かって流れてくるのが分かりますね。こうなんかこうまだらなんだよね、泥水みたいな感じで、こうね、模様がある感じ、すごくね、まあこれ勢いよく流れてるでしょうね、これね。うん、普段だとね、こんな風に流れてる感じには見えないんですよね。止まってるように見える。そして下流の方がね、向こうが海の方ですね。トキメッセが見えてます。バンダイの方ですね。うん、まあ今はとても穏やかには見えるけど、ね、こういった感じでございます。ね、これから、そこ、リュートピアの方にね、向かいますよ。はい。今日はね、ほんと日本海側特になんですけど、各地で、川が氾濫したり、まあ、水害が起きているというね、ニュースをかなり耳にするんですけれども、まあ、新潟市内、まあ、結構この辺は中心街ではあるんだろうけど、ね、そしてこの大きな川、信濃川なんだけど、特にね、かさが増してこう、ね、オーバーフローするような雰囲気とかでは全然なく、至ってまあ、川は濁っててね、流れが結構速いみたいに見えますけど、まあ至って普通な感じではありますね。そんなにやっぱ増水してるっていう感じでもないね。かなり落ち着いたのかもしれないですけどね。今のところですね、16時8分、昼間はひどかったんですけどね、結構まあ小康状態というか、多分警報なんかも全て解除されて、今はまあ落ち着いてる状態ですね。こちら安らぎ亭ですね。河川敷、まあ歩いてる人とかほとんどいないですね。
こんな感じ。はい、昭和大橋を渡ってきました。あれ見たとこ花なんか咲いてないか、もしかして。うわー、なんでこれだけ個体差があるんだろう。終わっちゃったのかな。このねぐるーっと一周回るね通路があるんですけど、この螺旋状にね、螺旋状にぐるぐる回って降りていくこのスロープみたいなところの周りが、これすべて猿滑りの木なんですよね。うわー、全然咲いてない。まあちょこっと、これ終わっちゃったのかな、終わってるのか、これから、いや終わっ、うわー花がつかないんだ。あのところどころにこうやって花があるんだけど、うわーこれ今年花がつかなかったのかもね。これ綺麗なピンクの花がねたくさんつく時があるんだけど、今年はねちょっと良くないかも。ほらなんか花のなんて目があんまりないというか、ところどころにこうやってあるんだけど、今ね時期は時期なんすよ。咲いてるところはものすごい咲いてるんだけど、いやーこれ今年ダメみたいだね。なんでなんだろう。不思議ですね。これなんか全く花がついてない、終わった感じでもないんですよ。もう花自体がほらついてないんだよね。そんなことあるんだ。あ、で物によってはこの木が一番マシかな、ついてる方かな。サルスベリのね今花が綺麗な時期なんですけど、こんな、わかりますかね。でこの花もだいぶ良くない。これもほらあんまり良くないですよこれ。え、なんでだろう、病気なのかな。あーこれ、いやひょっとしたら終わっちゃったのかもしれないんですけど、今ねちょうどね、今いい時期だと思うんですけどね、これサル滑りね、ご存知ですかね、このサルブを滑っちゃうっていうね感じのツルツルのね幹なんですよね。うわー、もっとね綺麗に咲くはずなんですよ、いっぱい。あ、これなんかはこれからかもしんないね。これはでもつぼみがかなりついてるんで、これから咲くやつかもしれない。まあこうやって咲いちゃってるのもあるけど、まあもしかしたらこれからなのかもしんないですけど、今日ねこれを見に来たんだけど、なんかちょっと期待外れてちょっと残念。もっともっと花を見れると思ったんだけど、すごい綺麗な花咲くんですよね、色もビビッドなピンク。わー、なんか寂しいですね、サルスベリね。ちょうどいい時期、これなんかほらまるっきり花がないですね、ほぼない、ほぼない。これ大きな木なんだけどね、割とね結構個体差があるというか、これは結構幹が太くて大きな木、ちょっと向こうはひょろひょろな感じがする。でこれも全然花、わーなんかすごい変、あの巻きついてるつるが枯れてるのかな、あれ。わー、なんだろう、暑すぎるのかな。セミがかなり鳴いてますね。ここ一周ぐるりとね、ぐるりと一周、すべてサルスベリの木なんですよ。これいっぺんに咲くとめちゃくちゃ綺麗なんですけど、全然ダメ。あ、これなんかもまだこれから咲く感じではあるね。これ、うん、まだつぼみがあるからね、こうやって咲いちゃってるのもあるけど。でもこの咲いてる花も結構元気がない感じがあるね。うわぁ、非常にちょっと残念、非常に残念でございますね。これなんかもう全然つぼみもない。え、なんでなんだろう。うわ、これもうなんか花が咲く感じじゃないもん、まるっきり。いやー不思議ですね。ちょっと僕ねこういうなんだろう、花のねこう生態系わかりませんけれどもね、ちょっと今年はこれ良くないのかもしれないですね。わあ、これで一周ね、サルスベリ、すべてサルスベリね。あ、これはまだこれから、これはいっぱいつぼみがついてるね。これも咲いてるのもあるけど、これからですね。これすごい、もうちょっとあと一週間ぐらいかな、これは一気に咲くと綺麗かもしれないね。あとはそうだね、この木もまだこれから、ちょっと早すぎたのかもしれないね。
8月4日でも今ぐらいの時期だと思うんですけどね。いやーちょっと期待外れでしたね。もっとバーッとピンクの花がねこうバーッと咲いてるのかと思いました。8月4日ちょっと早いのかな。まあちょっと残念。そしてこれね何のためのものなのかちょっとわかんないですけど、まあね、車椅子のためのスロープだったりするのかね、まあところどころにエレベーターもあるんですけどね。まあね、リュートピアの中に、あれ？なんか暗いな。あ、もしかしたらやってないか？やってなかったりする場合もあるんだよね。もう休館日とかに当たることもある、たまに。うわー、でもやってなさそう。やってなかったらどうしよう。あ、中に人がいる。大丈夫だ。これからね、何度もね、何度もそこで食べてるんですけど、柳葉亭っていうね、最上階のラウンジでね、ちょっとご飯を食べようかなと思います。はい、こちらになりますね。新潟市民芸術文化会館、リュートピアです。まあ、結構久々に来た。行ってみます。階に入るとね、空いた喫茶室もあります。あそこ私のコーヒー店ね。今日はでもね、柳葉亭行こうかな。お腹減ったんでね。まあそこの私のコーヒー店も食べれるんだけどね、軽食はサンドイッチとかかな。一番上の階に行きます。6階ですね。こちら店舗ラウンジに行きますよ。中はねスケルトンのエレベーターでね、こう中が見える感じのね、この途中から見えないけどね。そして外が見える。お、サルビアの花みたいなのが結構咲いてる。やってるかな、ね、はい、ラストオーダー5時やってるね、多分ね。うわ嘘でしょ、何の前触れもなくやってないんだけど、なんで5時ラストオーダー、どこにも書いてないんだよね。ネット見たらもしかしたら出てるかもしれないけど、ここなんですよ柳葉亭。やってない、どうしようか、参ったね。外の景色はね、まあ中冷房が効いててすごく涼しいからね、ちょうど結露しちゃってあんまりこうガラスが曇っちゃって見えない感じになりますね。こんななかなかいい景色ではあるよね。はい、今日はそしてね天気が悪いせいかね、外出れません。ここね、外ね天気がいいと一周できるんですよね、ぐるーっと。今日は残念ながら外にも出れない。ちょっと別のとこ探さないとですね。こんなね、ラストだ5時とかこんなのが書いてあるのに、ね、普通にやってないっていうのもちょっとびっくりですね。残念です。なんか、定休日とかあんのかな。ね、5時前でだから間に合うと思ってきたんだけどやってないんで、まあちょっと私のコーヒー店で食べれれば、私のコーヒーでもお腹減ったからねで食べて、で時間がやばかったら別のとこ行きます。はい、ロビーの方にはねずらーっとね、イベントのポスター貼ってあります。まあコロナ禍でも、まあ今はもうだいぶやるのかな、結構やってるかもしれないね、みんな。ね、結構ねこういうのを見るのが好きなんで。お、また沢田研二来るんだ。何年か前にも来たね。あ、さだまさしさんじゃないですか。うちの母親はさだまさしさんの大ファンなんでね、もしかしたらチケット取ってるかもしれない、わかんないけど。はい、私のコーヒー店は16時半ラストオーダー、ちょっとギリギリ 2,3 分まだあるけど、なんか悪いじゃないですか。ね、もうあと 2,3 分っていうところでねラストオーダーなのに入ってってね、ナポリタンとか頼むとなんか嫌がられそう。わかんないけど。なので、まあちょっとこの辺ね、あんまり食べるとこがほとんどないんだけど、市役所前の、ココロっていうね、ラーメン屋さん行ってみようかな。ね、初めてだけど。日本全国ラーメンアンギャね。急に。ね、ちょっと、ココロっていうね、ツバメ山椒系のね、背脂ラーメン食べれるんですよ。そこにね、行ってみようかな。と思います。すぐそこだからね。あ、でもそれか、もしくは、なんだ、もしくは青島ラーメンもすぐそこなんだよね。どっちがいいかな。青島ラーメン行ってみようかな。すいませんね、このなんかダラダラ動画で。はい、まあ僕はねこれブログのカテゴリーに入ってると思うんでね、僕の日記のような動画なんで、今日はね8月4日の私の動きというか
をねお伝えしてます。8月4日、仕事の途中、休憩時間ですね。ちょっとこの時間に食べとかないとね、ちょっと結構上がりが遅いんでね、あのお腹が空いたんで、食べとこうと思います。はい、結構な距離を僕歩いてきたんでね、ちょっとくたびれちゃったんでエレベーター使わせてもらいます。せっかくだからね、初めて乗るなこのエレベーター多分、すごいゆっくり、遅っ、なんだこれ、めっちゃ遅いぞ。え、こんなもんなの、お、めっちゃ遅いんだけど、怖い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 。はい、到着、行ってみます。青島ラーメン行こうかな。やっぱり青島ラーメンはあそこなんですよね。わかるかな、あれやってないね、どうやらね。ほら、やってないでしょ、やってないね。結構歩いてきちゃった。ここが市役所前、白山神社ですね。まだハス祭りやってるみたい。そしてこの先が市役所前、この市役所前の交差点のね角にねラーメン屋さんあるんですよ。やってるかわかんないけど、そこにとりあえず行ってみます。参りましたね。こちらが市役所前交差点、この角を曲がるとやってるか、あ、やってるっぽい、やってるっぽい。あ、ラッキー、よかった、提灯ぶら下がってるってことはやってるよね。ここに入ってみますよ、せっかくだから。初入店。なんかめっちゃいい匂いしますね。すごい種類がいっぱいあるね、カレーライスとかもある、チャーハンとか、つけ麺もある。ラーメン大盛り、うわうまそう、濃厚な感じですね、めちゃくちゃ。いただきます。麺めちゃ太いね。いただきます。うめ、どんなことになるか、すぐに対応できるかもしれません。要望の意味での場合の人は、ただ、どうしても携帯の話は当然です。
い、いかがでしたか。すごい美味しかった、めちゃくちゃうまかったですよ。いや、また食べたくなる味だった。なんかあんまり食べたことないタイプの感じだったですね。麺もあのめちゃくちゃ太い麺、なんだろう、平打ちっていうの、うまかったっすね。ちょっと味濃いめなんだけど、まあなんかなんだろうな、パンチのある感じのね、燕三条系といえば燕三条系、まあ燕三条系って書いてあったからね、うまかったですね。ラーメン、普通のラーメン大盛り950円ですね。これペイペイで払いました。これペイペイね、うまかったっす。いやー、なんか元気出た。はい、というわけで、まあね、仕事の途中で来てるんで、あと1時間ぐらいかでね、仕事、再開してですね、まあ9時ぐらいまでかな、今日は頑張ってやりたいと思います。こういった感じの食べる動画、散歩動画、釣り動画、あとは新潟駅の進捗の動画とかね、いろいろ上げてますんで、ぜひね、加工動画とかもね、見ていただけるととても嬉しいです。ぜひね、そしてチャンネル登録ね、グッド評価、コメント等々ね、ぜひ入れてください。はい、読ませていただいてます。なかなか返信できないんですけどね、すいません。はい、このね、まあ、とりあえず白山公園を通って、まあ僕の会社の休憩所にね、戻ろうと思います。はい、ではまた別の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。